はい、それではそろそろ始めていきたいと思います。はい、まず簡単にクイズの説明をします。今回のクイズ、こちら5項目です。やだやばい、いや、マジ国語とか無理、社会、理科、英語、常識問題です。で、今回は特別ルールを作りました。簡単な問題ばっかり集めたんですけど、どうしてもわかんないっていう問題が来た場合、1人1回だけマイナビ仙台レディースの選手に電話で問題のことを聞くことができます。あの、でも時間は1分間です。出なかったらどうするの？出なかったらその間にもうかけ直してどんどん次にやって、でも答え聞き取れなくてももう待って、マジか。で、1問正解したら1ポイントです。固まってる。武田電波悪いぞ。じゃあ7個 Wi-Fi やばいって言ってた。じゃあ最初は国語。はい、それでは皆さん国語の問題いきます。あ、武田戻ってきました。戻ってきました。大丈夫。国語の問題第1問、これは何と読むでしょうか。いや、いや、わかんねえ。え、そのままだよね。待って、ね、待ってください、ね、わかんない。まだですよ、残り10秒です。こんな字、こんなん読まんよな、多分。いや、もういいよいいよ、自分出してこう。それでは、リンさんからオープンしてください。みんなペンはもう置いてください。せーの。あ、待って、間違えてた。リンさんだけ今。はい、次、ふうかさん、オープンお願いします。はい、イエーイ、イエーイ。船木さん、いや、待って、お願いします。おー、奈良さん、オープンお願いします。ダメなこと言った。え、ぽいぽいぽい。え、待って、どっちだろう。判例はない、絶対。え、わからん。え、正解は船木さん、判例です。え、待って、マジ。ガチ？え、本当に違いますよ。あ、判例です。絶対カンニングしたでしょ。しないでしょ。カンニングする相手いないですよ、今。船木さん、正解した船木さん、次何の教科行きたいですか？え、理科がいい、理科。じゃあ理科行きます。めっちゃ覚えた。次のうち、一番大きな惑星はどれでしょうか？待って、それ知ってよ、風花。あ、順番か。番号で答えてください。1個ですよ、答えは。ちょっと待って。なんかさ、うちらがよくさ、あの、歌ってたやつはさ、あれ、順番だけ？大きさじゃない？何の歌？あ、あるね。何、何、何、何？あ、あるじゃん。なんとか、なんとか、なんとかで。一番大きなものの番号でお願いします。これさ、自分のこと、自分たちのこと信じていい感じ？それでは全員で一斉にオープンしたいと思います。はい、せーの。あ、待って待って、番号じゃ間違えした。ごめんなさい。答えが分かれましたが、正解は1番の。よっしゃー、もうやばいって。イエーイ。リンさんとふうかさんとななこさんはいっぱい。よかった、こうやってポイント取ってないですよ。やばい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 。やかち、はい、じゃあ英語で。はい、おい、じゃあ英語の問題いきたいと思います。はい、こちら、水曜日を英語で書いてください。待って待って、読める間違いも罰です。で、待って、あのさ、文字がさ出てこないんだけど。皆さん書けましたか？待って待って、誰か言ったよね今。ベンゼ、ベンゼ。聞いてもわかんないでも。オッケー、これ自信ある。ふうかも自信ある、これは。うん、次、やかちからオープンお願いします。はい。え、あ、むずい。ななこさん、お願いします。次、船木さんお願いします。船木出てこないの？
ふうかさん、オープンお願いします。イエス。おお。りんさん、オープンお願いします。正解は、やかちとふうかさんでーす。いやー。え、まだ変わってないの？一緒じゃないこれ。ね、リンさん違う。リンさん、N がないよ、リンさん。N がね。リンさん、N 抜けてます。それでは、次の問題を。ふうかさん。社会。はい。それでは、社会の1問目。日本で一番狭い県はどこでしょう？え、有名っていうかさ、よく言うよね、これ。え、あたし、待って、リンさんそんなよく言うの皆さん書きましたか？え、待って待って待って。じゃあ、あと30秒にします。なんだっけなんだっけあそこなんて言うんだっけあそこ。ねえねえ、あそこ。違うよ。ちょっと早くしなかったな。え、ほんともうかけてんだけど、こっち。え、ほんとにまあ、遅いんだけど。ほんとに。え、できれば行きたい。うわ、待って、ここ行き。え、食べたい、自分。食べたい、分かった。え、自分も食べたい、食べたい。食べたいですよね。はい、食べたい。ストップ。はい。ひらがなでも書いておく。じゃあ、なあこさんからオープンお願いします。え、りんちゃん、一緒に行きたかった。違う。それ、絶対りんちゃん、一緒に行きたかった。はい、船木さん、オープンお願いします。なんかさ、漢字さ、なんかちょっとさ、見覚えないんだけど。え、そうなんでも、あるよね、この、え、でもあるよね、あるよね。惜しい。ふうかさん、オープンお願いします。ふうかもね、ふうかもそうなの。なんかちょっと見覚えない。中国みたいですけど。わかる。りんさん、オープンお願いします。一緒一緒。これよ、正解。やかし、オープンお願いします。はい、一緒。なんでなんでえ、待って、マジで正解は沖縄はないリンさんとヤカチ正解でーす。なんで、待って、自分でしょ。え、ちょっと意味がありませんね、漢字なくても場所知ってんもん。それ違うもん。ひらがなの一応書いたんだけど、ふうかさんは丸ねえ。イエーイ。ふうかさん丸なんで、下みたいな位置なんで、みなさんなんでこれなんだろうね、うちら。だから、なんで漢字一緒なん？え？違う。全然違う。違う。見せない、見せれない。どこ住んでるあの人？あの人ってどの人？で、ふうか、結果がいいんだけど。どういうこと？どういうこと？どういうこと？どこに数字書くのこれ？右上？これ 0% これ。え、自分も 0%。